穿过他的虎口。じゃあ行くぜ。はい。嗯嗯嗯，有点害羞。ユーリさんって以前は騎士だったんですよね。フレンからそう聞いてるってさっき自分で言ってたじゃねえか。それにしてはお城の構造にあまり詳しくないように思いまして。あ、まさか偽物？そりゃどういう想像力だよ。下町の一般人になりすまして俺は何すんだ。それもそうですね。ほら、こんなところでうろうろしてて騎士に見つかると厄介だぞ。住在城堡里的治术师、治疗术师、贵族风女士、认真的辅助医护员、魅惑媒体师，这样有很魅惑吗？实际上，无框眼镜、皇冠、天使组合，你呢？没有 DLC 就送你一堆服装，随便你穿了。这样有贵族风吗？这个其实蛮可爱的。皇冠 ，Where is 皇冠？哦，因为这是成套的，看不到皇冠。可愛いね。个人设计。他这个石头的指令没有那么好。应急治疗有了，免费的补师有，这个就方便了。来やがったな。嘿，楽勝。力が湧いてきました。吼吼，六九三四连接。有补师，我就可以去前面瞎鸡巴乱挥了。一只亚克。おととい来やがれ。どうやっておとといに。真剣に悩むな。那个字幕在日文里面是没有的，中文版才特别加进去的，超爽。来やがったな。いっちょやるか。リベンジなら。油断は禁物です。そうこれな。三三か。一瞬之间学会了三三か。決まりました。決めたのは俺。あれ？虽然没什么用，我觉得三三滑其实蛮废的，但有招式总是比没有好。看一下三三滑是哪一个？三是不是？那我要换那个，我换左右。下町の様子見て戻るつもりが、とんだ拾い物をしちまったな。拾い物って何です？よろしければ私がお城の人に届けましょうか。いや、あんたにだけはちょっと頼めない拾い物なんだよ。ふん。自覚がねえならいいって。そうですか。気が変わったら言ってくださいね。世間知らずの貴族のお嬢様ってとこかな。でもなんだって騎士に。所以先
走掉的特效为什么帧数这么低啊？来やがったな。あかんか。こんなもんだ。哎，可以吃咖喱了。力合わせていきましょう。そうだ。負けられません。先ほどのザギと呼ばれていたような方がお城の外にはいっぱいいるんでしょうか。いや、ありゃ特別。あんな頭のいかれたやつ、そういるもんじゃない。そうですよね。よかったです。もしあの方が一般的な方だったらどうしようかと。あんなのがうじゃうじゃいたら暮らしにくくてしょうがねえって。聖樹652005年。可是他们 TP 的设计我忘记哪一版开始的，就是普攻会回母，这个设计非常非常方便，以前都舍不得放弃的，因为 NP 太贵。油断は禁物です。楽勝。一直到中期就是那个补给跟じゃあちょっと終わらせようぜ。言太多都会在说。楽。嘟嘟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 。哇，直接当没看到哎。我靠。冲车大将军，感谢。これか。この像に何かあるんです？秘密があるんだと。秘密って言っても特別何も変わったものでは。真奇也一也真。動かしたら秘密の抜け穴があるとかな。まさか。やってみる価値はあんじゃねえの。わ、单手一雕像。本当に。うわ、本当にありやがった。もしかしてここから外に？保証はない。俺は行くけどどうする？行きます。なかなか勇気のある決断だ。しかしあのおっさんマジかよ。見た目通りうさんくせえな。どうした？やっぱりやめんの？いえ、手怪我してます。ちょっと見せてください。ん？ああ悪い、綺麗なブラスティアだと思ったらつい手が。本当にそれだけです？本当にそれだけで、ありがとな。いえ、これくらい。ほら行くぞ。こんなところにも魔物が嫌がるのな。魔物、あれが見たことないか。じゃあちょっと片付けますか。淘气小老鼠。ユリさん、前からも。ち、厄介だな。わあ。力合わせていきましょう。ズウス。胖胖鼠。そうだ。次どいつだ。それ。
ソーラ人ソーラはいソーラ戦い足りねえかな。ま、こんなもんか。いっぺんに襲われた時はどうなるかと思いました。敵は括弧撃破が戦闘の基本だけど、たまにはこういうのもある。そうなんです。じゃあ気をつけて進んだ方がいいですね。少ない敵を相手にして確実に倒すか、いっぺんに多くの敵をなぎ倒すか、それは好みによるけどな。等我立塔加入，我就让你看看什么叫洗衣机。ユリさんはどっちなんですか？どっちでもいいだろう。さあ急ぐぜ。あ、ちょっと待ってください。你就看到敌人在正中央空中一直转，然后就死光了，也是很神奇的。フレンとは知り合って長いのか？2年か3年、多分それくらい前だったかと。あいつ城の中でうまくやってんの？フレンはとても真面目で誠実ですから、周りの人からも信頼されているみたいですよ。大きな任務を任されることも増えてきたと先日話してくれました。真面目で誠実ね。頭が固くて融通が効かないとも言うけどな。ユーリさん？痛くしたらごめんなさい。そうだ。サザンカ。要让抗棒水是防御吗？それ。上手にかけました。棒棒。じゃあちょっと終わらせようぜ。サマラ。それ。サマラ。そうだ。生の感じる。ここへ。サマラ。え、ファーストエコー由来翻译就是紧急。こんなもんだな。力が湧いてきました。ファーストエコー。地下の通路を教えてくれた人に感謝しなきゃいけませんね。別にお前が感謝する必要はないんじゃないか。私だって外へ行きたかったんだから、あなたと同じです。それならそれでいいんだけど、 JC なんでか素直に感謝する気になれないんだよな。ダメです。恩ある人にはちゃんとお礼しないと。会ったこともない相手によくそう律儀になれるもんだな。会ったことのない人だからこそ礼を失してはいけません。そういうもんかね。そういうものです。え、小剧場の中文真的很爽。力合わせていきましょう。最後の活力。ここそうだ。次どいつだ。貴様だ。楽勝。一丁やるか。はい。そうだ。サザンカ。サザンカ。こんなもんだな。有宝不行，一个都不能少。来やがったな。
こんなのどうです？シャーズです。次どいつだ。こんなもんだ。全身不是啊，妹妹啊，你要帮我放啊！こんなもんだな。痛くしたらごめんなさい。そうだ。哎，对对对对对，有奖有差。決まりました。哦，这样好多了，攻击力直接加了快70。眩しい。もう朝かよ。一晩無駄にしたな。貴族街に繋がってんのか。窓から見るのと全然違って見えます。そりゃ大げさだな。城の外に来るのが初めてみたいに聞こえるぞ。それは、まあ、お城に住むお嬢様ともなれば好き勝手に出歩けないか。はい、そうなんです。まあ、とりあえず脱出成功ってことで。あの、何か間違えました？いや、別にな。で、エステリーゼはこれからどうすんの？フレンを追います。行き先知ってんのか？先日、騎士の巡礼に出ると話していましたから。ああ、あれか。帝国の町を回って善行を積んで来いってやつ。はい、だから花の町ハルルを目指します。ハルル？騎士の巡礼では最初にハルルへ行くのが習わしですから。となると結界の外か。ユーリさんは結界の外を旅したことあります？ほほう、巨惨な朋友。少しの間だけならな。興味はあるけど下町を留守にするわけにはいかないしね。我就是在电影版里面练战武等的。俺も下町に戻るから町の出口まで案内するよ。ありがとうございます。复活了是吧？好的，继续推主线。这游戏其实支线也不多，所以没什么差别，能推尽量推。在角色能力跟战力还没起来之前，这游戏都蛮无聊的。ここが年貢の納め時なのだ。バッカモン、
能書きはいいからさっさと取り押さえるのだ。どうしましょう。なもんこうすんに決まってんだろ。どうえ、うわ、下町に逃げるぞ。ちょいとお城に招待受けて優雅なひとときを満喫してた。何をのんきな。その娘さんは。こんにちは、エステリーゼと申します。いや、こりゃご丁寧に。いや、それよりも騎士団じゃよ。下町の山上には目もくれずお前さんを探しておったぞ。やはり騎士団と揉めたんじゃな。ま、そんなとこだ。ラピードは戻ってるか。うん、何か袋をくわえておったようじゃが。その袋はお前さんの部屋に置いてあるはずじゃよ。なら後で取りに行って振ってみな。いい音するぜ。モルディオも楽しんでた。モルディオさんに会ったのか。当人は逃げちまったけどな。アスピオって町の有名人らしいんだ。逃げた？ということはやはりわしら騙されて。ああ、家も空き家だったし、貴族って肩書きも怪しいな。そうか。アクエブラスティアも水漏れ通り越して止まっちまったみたいだな。うん、怖がなくてどうにも動かん。残りの水でしばらくは大丈夫だよな。うん、じゃが長くは持たんよ。あとは腹壊すのを承知で川の水を飲むしかないのかの。騎士団は何もしてくれねえし、やっぱ泥棒本人から子は取り戻すしかねえな。まさかモルディオを追いかけて結界の外に出るつもりか。心配すんなよ。ちょっくら行ってすぐに戻ってくっから。誰が心配なんぞするか。ちょうどいい機会じゃ。しばらく帰ってこんでいい。はあ、なんだよそれ。お前さんがいなくてもわしらちゃんとやっていける。前にフレンも言っておったぞ。ユーリはいつまで今の生活を続けるつもりなのかとな。余計なお世話だっての。パパ、ハルル。就竟然是个长发男子，就是在说我。勾到眼镜，然后又脱线。
哎、欸，我觉得这边保险起见，记个路比较好。虽然不过五分钟而已。以前205堡这样跑步的话，僵尸会听不到。现在要干嘛、啊？这里啦，干！我刚看，我刚以为这边是一个墙壁。ユリドエル、よくも可愛い部下を二人も。お縄だ、神妙にお縄につけ。ま、こういう事情もあるから、しばらく留守にするわ。やれやれ、いつもいつも騒がしいやつだな。これで金の件に関しては貸し借りなしじゃぞ。哎呦呦，フィットボクシング。年甲斐もなくはしゃいでぽっくり行くなよ。お前さんこそのたれ死ぬんじゃないぞ。あ、待ってください。おじさん、私も行きます。あやつの面倒を見るのは苦労も多いじゃろうが、お嬢さんも気をつけてな。はい、ありがとうございます。噴水はいつ治るんですかい？シロ、かっこいい！はい、はい！パーシャルの入れ場を探してもらえんかの？バカモン！通れんではないか！公務の妨害をされない！哇，这边竟然带战斗BG，也太好笑了吧！フェイスダウン感じ。あの女を泣かせるんじゃないよ。何勝手なこと言ってんだ。で、ちょっと押すなって。ああ、もう今叩いたやつ覚えとけよ。花の町ハルルに行くのなら、ほらこれ持ってきな。あ、静か。これ道しか書いてねえじゃん。仕方ないだろう。普通の人は町を離れないし、それでも作りはマシな方だよ。空白は自分で書き込んでいってくれ。まずは地図にある北のデイドントリデに行くといい。哇，村民真好。より受欢迎程度，就是现在宅男女神。ユリさんは皆さんにとても愛されてるんですね。冗談言うなよ。厄介払いができて嬉しいだけだろう。おい。誰だよ、金まで入れたの。こんなの受け取れるか。待て、どけ。しょうがねえ、一旦もらっとくか。金庫蛮多的。其实ラシード。何事だ。ラピード狙ってたろ。美味しいやつだな。犬。じゃ、まずは北のデイドントリデだな。あ、はい。どこまで一緒かわかんねえけど、
まあ、よろしくな、エステル。はい。あれ？エステル？こちらこそ、よろしくお願いします、ユーリ。しばらく留守にするぜ。行ってきます。ラビダ。哇，十年前的大地图，居然重置之后还是蛮古的。魔物って思ったより簡単に倒せるものなんですね。手こずるよりはいいだろ。だってかわいそうだから。ずいぶんとお嬢さんは心優しいな。俺にはおとなしく食われる趣味はないぜ。そうですよね。ここはお城の中とは違う。弱いものは強いものに食べられてしまうんですね。俺たちは食べやしねえけどな。私、魔物を倒すことに迷いません。その代わり、どんな魔物とどこで戦ったか全部覚えておきます。え？まあそりゃ構わんが。そしてテイトに戻った時、倒した魔物のお墓を建てて、そこに倒した魔物の名前を全部彫りたいと思います。え、いいんじゃないかな。お嬢さんの考えることはわかんねえわ。千人斬墓碑。哎，对吼，来看一下拉比多的装备。拉比多，踏上旅途的狼犬，犬剑客。哎，拉比多的衣服呢？哪里？皮豆竟然是没有衣服的人，只有配件、肉骨头、犬用肉干、飙车呢？飙车大叔 ，Raven， 用肉骨头好了。看他嘴巴上面那一根烟斗，其实是蛮重要的剧情物品，直接换成肉骨头也是蛮靠背的。然后大家看看我们拉比头会的是什么？没错，顺训犬。冒险王，睡。记得这一版没事就要睡一下，超麻烦的，因为过了就没了。睡一下啊。最保险的方法就是看到就睡。地図に、旅に必要な道具に、それにお金もたくさんいただいちゃいましたね。たく、あいつらも生活きついってのに、無理していろいろよこしやがって。
それだけユーリの旅立ちを心配してくれてるんですよ。今頃問題児がいなくなってせいせいしてんだろ。そんなことありませんよ。まあこんだけ借りを作っちまったら手ぶらじゃ帰ってこれね。何が何でもアクエブラスティアのコアは取り戻さねえとな。为了修理水管而踏上旅途的男人。来やがったな。アビドジア勝利の雄たけびを。ラピード一歩前進ってな。連击菜鸟。随时间补充，真爽。啊，都忘记了，算麻烦。小蘑菇怪。ラピド打！勝利の雄たけびを。ラピド。エステル、エステル。あいつはさっきから何ブツブツ言ってんだ？おい、ぼんやりしてると置いてくぞ。エステル、エステル。聞こえちゃいないか。おい、エステル。はい、今行きます。呼び名がそんなに珍しいのかね。油断は禁物です。プルルルル。痛くしたらごめんなさい。ラビトフター。安らかに眠ってください。力が湧いてきました。下一次加入的是那个吧，是那个巨锤小弟。力合わせていきましょう。決まりました。メタの俺。あれ？ユーリ、こちらの犬は。ああ、俺の相棒のラピードだ。あ、こちらこそよろしくお願いします。こちらこそって、ラピードが何言ったか分かったのか？いえ、全然。まあ、そりゃそうだよな。狗！怎么有狗？
ユーリを追ってきた騎士でしょうか。どうかな。まあ、あんま目立たないようにな。はい、私も早くフレンに追いつきたいですから。んじゃ、さっさと砦を抜けますか。本当に分かってるのかね。はい、いらっしゃい。今日はいい品入ってるよ。かの剣将アッサムが撃ったスキルの宿った名剣だ。旅をするならスキルは重要だよ。ぜひお試しあれ。スキルって？スキルとは武器に宿った戦闘技術のこと。啊，自带也有这个，武器熟练度练满才可以学那一招的设计。戦闘技術は本来誰かに指示し教わるものだが、剣将アッサムは特殊な方法を用い、その技術を武器に封じ込めた。ボーディブラスティアには力を封じ込めた武器より技術を習得する機能がある。武器を使い続けることで、その武器に宿ったスキルを装備者に還元することができるです。お嬢さん物知りだな。まあそういうこった。昔にクリティア族が人間に伝えたと本にありました。へえ、ボーディブラスティアって技や魔術を使うためだけかと思ってたぜ。自分に合った戦いをするためにスキルを考えながら武器を選ぶってのが賢いってものさ。スキルのない単純に攻撃力の高い武器もある。戦い方好みだけどね。武器に封じ込められたスキルはその武器を装備した時点でお前さんのボーディブラスティアに収められる。その武器を装備していればその武器に封じ込められていたスキルはいつでも使えるが、もしその武器を外したらその時はちゃんとセットしてやらなきゃいけない。スキルは4つのカテゴリーの組み合わせによって成り立っている。スキルを何個かセットするとそのセットしたスキルのカテゴリーに応じてボーディブラスティアのコアに門が浮かび上がることがある。例えば攻撃系のスキルばかりたくさんセットすればフレックの門が浮かび上がる。この門は自身の物理攻撃の効果が上がっていることを表している。どう組み合わせればどんな効果があるかは試してみてくれ。全部説明してると日が暮れちまうんだよな。今ので分かったか？分かった。なかなか物分かりがいいな。お嬢さんの読んでる本にその辺のことは全部書いてあるぞ。おさん、こんな場所で商売やって繁盛してんの？いや、俺も好きでここにいるわけじゃないんだ。砦の向こうに魔物が出ちまって足止め食ってるのよ。魔物がね。だそうだぞ。聞いてないと。え、何か言いました？情報を集めてくるからそこで待っとけって言ったの。あ、私も行きます。いいよ、持って行きな。そんな古くてページの抜けた本でよければね。ありがとうございます。その本面白いの？面白いですよ。後でユーリにも貸してあげますね。戦闘指導書。骑士团用仓库。黑衣怪咖，感谢。
超级彩蛋。啊，抱歉，我对摸鱼过敏。哎呦，おいおい。こんにちは。何が見えるんです？人の営み、飽くなき生きることへの執着。うん。どうして人はそうまでして生きる？独占された技術を奪い合い、大切なものを傷つけてまでして。うん。ブラスティアのことか。人の気持ちまではわからねえけど、何の因果がこの世に生まれてきちまった以上、やれるだけのことをして精一杯生きようとするのは普通のことだと俺は思うぜ。それもまた真理か。あ、おい、行っちゃいました。何だったんでしょう。さあな、暑いと変なのが増えるって言うしな。暑いです。ブレイク、レスペリア。这里有道具店嘛，我其实需要先去补一大堆的魔法放大镜。去去去去，魔法放大镜，给我来十个，哇，最大值15嘛，对。早々にとんでもないもんにあったな。俺なんかついてんのか。もう
エステルはそこで待って。おい、ユリは女の子。はいはい、助けて、立てなくて。守るが大丈夫ですよ。怪我まで治してもらって本当に助かりました。イエス、全然ガンのバチン。みんなが無事で本当によかった。 あれ安心した途端それかよ。結界の外って凶暴な魔物がたくさんいてこんなに危険だったんですね。あんな大軍で来られたら結界が欲しくなるな。ここにシルトブラスティアを設置できないんでしょうか。そりゃ無理だろう。結界は貴重品だ。そうですよね。今の技術では作り出せませんから。ブラスティアを生み出した古代ゲライオス文明の技術が蘇ればいいのに。それが蘇っても帝国が民衆のためにってのはちょっと想像しにくいな。そこの二人、少し話を聞かせてもらいたい。だからなぜに通さんのだ。魔物など俺様がこの拳でノックアウトしてやるものを。簡単に倒せる魔物じゃない。何度言えばわかるんだ。貴様は我々の実力を侮るというのだな。ファンパイツ。さっきの仕事で騎士に出し抜かれた鬱憤をここで晴らす。おい、これだからギルドの連中は。あの様子じゃ門を抜けんのは無理だな。そんな、フレンが向かった花の町ハルルはこの先なのに。騎士に捕まるのも面倒だ。別の道を探そう。すごく注目されてましたね。騎士にも話しかけられて危なかったです。たく、目立たないようにって言ったろ。先に飛び出したのは有利ですよ。目の前で魔物に襲われそうになってるやつをほっとけねえだろ。なんだよ。ごめんなさい、フレンが話してた通りの人なんだと思って。目の前に困っている人がいると放っておけないんだってよく言ってました。あいつもそうじゃねえか。今度会ったらお互い様だってユーリが言ってたって伝えといてくれ。わかりました。わかりました。哎呀，超飞来刃。清水小五郎的这个。ねえ、あなた、私の下で働かない？
報酬は弾むわよ。ボスに対して失礼だぞ。返事はどうした？名乗りもせずに金で釣るのは失礼って言わないんだな。いや勉強になったわ。お前予想通り面白い子ね。私はギルド、ギルドドマルシェのカウフマンよ。商売から流通までを仕切らせてもらってるわ。ふん、ギルドね。私今困ってるのよ。あんま想像したくねえけど、これって魔物の仕業なのか？ええ、平原の主のね。平原の主？魔物の大群の親玉よ。あの群れの親玉って世の中すげえのがいるな。どこか別の道から平原を越えられませんか？先を急いでるんです。さあ、平原の主が去るのを待つしかないんじゃない？焦っても仕方ねえってわけだ。待ってなんていられません。私他の人にも聞いてきます。流通まで取り仕切ってるのに別の道本当に知らないの？主さえ去ればあなたを雇って強行突破って作戦があるけど、協力する気はなさそうね。護衛が欲しいなら騎士に頼んでくれ。冗談はやめてよね。私は帝国の市民権を捨てたギルドの人間よ。自分で生きるって決めて帝国から飛び出したのに今さら助けてくれはないでしょう。当然騎士団だってギルドの護衛なんてしないわ。へえ、自分で決めたことにはちゃんと筋を通すんだな。そのくらいの根性がなきゃギルドなんてやってらんないわ。ならその根性で平原の主も何とかしてくれ。ここから西、クオイの森に行きなさい。その森を抜ければ平原の向こうに出られるわ。けどあんたらはそこを通らないってことは何かお楽しみがあるわけだ。察しのいい子は好きよ。先行投資を無駄にしない子はもっと好きだけど。礼は言っとくよ。ありがとな、お姉さん。仕事の話はまた縁があれば。我爱补包。眼镜。エステル。ちょっと休憩です。魔物が去るまでこんな場所で待ったりしませんから。あっそう、じゃあ一人で抜け道を行くことにするわ。え、分かったんですか？あ、待ってください。半人で、さっきの道を教えてくれたお姉さんギルドの人間だって言ってたな。ギルドドマルシェのカウフマンさんですね。帝国の市民権捨てて自分たちで自由に生きてる連中か。ユーリはギルドに興味があるんです？いや、興味ってがちと珍しくてな。帝都には騎士の護衛は受けないなんて肝の据わったギルドの人間いなかったからさ。この先もギルドの方々に会う機会があるかもしれませんね。あのお姉さんみたいに推しの強いのはちと勘弁だけどな。勘弁だけどな。好、ゴーゴーゴー。小弟应该要差不多加入了。
ティーだね。多分力合わせていきましょう。小花包こんなもんだな。我要调一下作战。玩家指令编辑哦，这里可以编了。OK。花包吗？不一样。多里巴。死狗！ケンフル姿が様になってますね、ユーリ。エステルもなかなかのもんだぜ。そうですか。先生には叱られっぱなしでしたが。まああんまりこなれた動きされたら俺がびっくりするけどな。本当は戦うの好きじゃないんです。人を傷つけるわけですし。お嬢様らしい意見だな。でもそうしなきゃ自分が傷つくんですよね。まあそういうことだな。ユーリみたいに戦うことそのものを楽しめればもっといいんですけど。誰が楽しんでるって？違うんですか？だって戦ってる時は目が生き生きしてますよ。いつもと大違い。そうか。よく見てるな。はい、人を見るの好きなんです。真是讨人厌的兴趣。油断は禁物です。それそれ空空旋とどろけ勝利の歌。決まったな。全身に力がみなぎるぜ。ゴー。これな。そうかだ。戦い足りねえかな。牙刃，用下牙。
龙将感觉。俺もぼやぼやしてらんねえな。こんなもんだな。結界の外って思っていたよりもヤバい感じじゃねえな。でも結界の外って本で読んでいた通り、魔物とか言ってとても危険ですよ。そうか、騎士団が巡礼なんて言って街を巡ること考えればこれぐらい大したもんじゃないだろう。ユーリみたいにほとんど街の外に出ない人もいますけどね。エステルに言われてもな。ゴゴー、油断は禁物です。せーの、ファーストエイド決まりました。阔衣森林。この場所にある森ってまさかクオイの森？ご名答、よく知ってるな。わ、这叫黒い森林ね。クオイに踏み入れた。その身に呪い降りかかると本で読んだことが。なるほど、それがお楽しみってわけか。行かないのか？あ、俺はいいけど。フレンはどうすんの？わかりました。行きましょう。この森、本当に砦の向こうに抜けられるんですか？抜けられなければ戻りゃいいって。もし、呪いでカエルやヘビになったりしたらどうしましょう？そうしたら、俺が責任持って面倒を見てやるよ。面倒見るって…心配するな。子供の頃、カエルもヘビも飼ってたことがある。世話の仕方はバッチリだぜ。私、ユーリがカエルやヘビになったらお世話する自信ありませんよ。